それでは時間となりましたので始めさせていただきます。まず開会の挨拶を、ハイドアクション福島原発40年実行委員会事務局長の大場綾子さん、お願いいたします。こんばんは。私、今回の問い合わせ先ということでお受けしていたんですけれども、かなり、2週間くらい前から毎日のようにお問い合わせの連絡をされたりしまして、とても関心が高いということを感じていました。はい、早速、広瀬隆講演会 IAEA と ICWP 国際原子力学会による被爆行政の歴史と福島県内の深刻な被爆の現実講演会を始めさせていただきます。よろしくお願いいたします。それでは主催者挨拶、脱原発福島ネットワーク代表、岩木市会議員でもあります佐藤和美さん、講師紹介も合わせてお願いいたします。こんばんは。ご紹介いただきました脱原発福島ネットワークの世話人をしております佐藤和美です。今日はお寒い中、本当に県内各地、さらには全国からもお入りいただきまして、本当にありがとうございます。ご案内の通り、福島原発震災が起きまして、1年9ヶ月が過ぎておりますが、私たち福島県民の日々の生活は、依然として放射能汚染と放射線被曝と、向き合い、戦いながら生きていく日々でございます。そういう中で、今回 IAEA が福島県、あるいは日本政府の出てきたということも含めまして、福島県内にその拠点を作るということが大きな一つの流れになっております。その中でモニタリングや除染や、そういったこれからの配慮活動も含めて、日本政府と共同した動きをしていくということでございますが、私どもとしてはこれまでも IAEA や ICRP が果たしてきました役割を考えるならば、本当にそれで私たち福島県民が、そしてまた日本の国民が脱原発の方向に向かっていけるのだろうか、大いなる疑問を感じているところでございます。そういう意味で本日の広瀬隆さんの講演会は、この IAEA あるいは ICRP、 この国際原子力発電所がどのように世界を席巻し、そしてまた日本をこのような窮地に陥れたかという歴史と、そしてまた私たちがどのような問題に直面しているかということを極めて分かりやすくお話しいただけるものと思います。広瀬隆さんについては私がご紹介するまでもなく、もうずっと私たち福島県民はじめ日本全国で、この人を知らない人はいないというふうに思います。これは 3.11 があったからではなくて、本当に福島県民もですね、第一の78号機の増設、あるいは空三丸の問題はじめ、私たちと共にもう30年、25年一緒に戦ってきていただいた同志であります。今日、広瀬さんをお迎えして、こういう勉強会や集会を開けることは、本当に感謝に足りません。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。それでは、これから広瀬隆さんのご講演、伺いたいと思いますが、今日は8時半まで、盛りだくさんの内容で行っていただきますので、恐れ入りますが、質疑応答は省かせていただきます。そして8時半から5分間、アルトサックスの、奏者の曲を一つプレゼントしたいと思います。では、広瀬さん、よろしくお願いいたします。どうも、こんばんは。広瀬さん、今
郡山からタクシーに乗ってここへ来る途中、運転手さんが朗読したいから何かあるのかって言ったら、ちょっと説明してありました。IAEA というとてもないやつから乗り込んでくるから、みんなで集まってやる。あなたたち、ボートしたらダメですよって言ったら、そうだよって言ってね、ちょうどホテル前通った時に、ここらしいなって言ってましたけれど、だけど、こんなのを招いてる福島県がおかしいじゃないですかって僕が言ったらですね、そうだよ、佐藤優子は渡辺君はあいつら余裕のやつだって、タクシー運転手さんが言ってました。いいですか。そういうことはすごく大事なんですね。普通の、こういう会場に来られない人たちがそういう思いを持っているということは、すごく私にとって心強く思いました。ですから、そういう、この会場に来られてない人たちの思いもですね、込めて、今日お話しさせていただきます。それとですね、今日はちょっと時間がないので、あらかじめちょっと、こういうことを申し上げておきたいんですが、で、それと、今日のは、この IWJ 福島の方が、そこにアークラネット TV という、いつも私の講演会場に必ず作っていただく方が、今日もいらっしゃってまして、今日のことはインターネットで流してくださるそうですので、皆さんどうぞ広めてくださいね。それと、今日やはり私一番深刻に感じておりますのは、被爆の問題です。今日ここでお話したい。そのことを中心にお話しますが、実は山本太郎さんご存知と思います。俳優のね、彼と組んでですね、DVD を作りました。彼は本当の話という。で、このシリーズが大変に今、評判になりまして、今どんどん広まっています。これはなぜ作ったかと言いますと、こういう会場に来ない人にみんな知らせたいんですね。本当は選挙前にもダーってやりたかったんですけども、大変な時間になっちゃって、混乱しました。この第一弾地震編を作りまして、それでですね、皆さんに読んでいただきたいのは今、この放射能編なんです。これはですね、ぜひ今日会場に来られてる方、ぜひみんなですね、買っていただきたいんで、実は言うと、東京から送ったんですけれど、ここの会場、物販は禁止なんだそうです。で、残念ながら、あそこにはあるんですけれど、売っちゃいけない。売ってはいけないそうなので、もう一回東京に送り返しますが、それは悔しいので、皆さんが前からですね、予約を取りますので、住所とお電話の名前ときちっと書いてください。で、私それ東京に帰ってから皆さんの方に送料無料でお送りしますので、必ずその周りの人たちに広めていただきたいんです。これはもう私たち、本当に太郎さんと命をかけて作った DVD です。だから、今日の話で多分ですね、終わりの方でこのことを話せないことがここに入っていますので、今日はIEA と ICRP 中心にその歴史をお話しして、皆さんの被爆というか全体像というのは、この DVD に入っています。2時間半でもちょっと足りないぐらいなので、あともう一つですね、大門が津波編も完成しています。今は、福島の人たちには、この辺のことはどうでもいいとは言いませんけれど、あと電力編ももうすぐで完成しますが、この4枚だけはですね、すべての日本人に読んでもらいたいと思って作りました。で、値段なんですが、放射能編はですね、全編公編なので、400円、400円で800円にさせていただきますと、これでみんな赤字なんですが、とにかくですね、出血でやりますので、これだけ最初に申し上げておきます。それでは本題に入ります。まずですね、皆さんに、とにかく6月に皆さんが集団告訴をしてくださいました。このこと、本当に感謝しています。そして11月でですね、第二次の国葬が行われました。今度は全国で行われました。
ということで、本当にこの苦しい中でですね、皆さんが国政の運動に立ち上がっていただいて、本当にまず心からの感謝を申し上げたいと思います。で、この福島原発の国政団に加わってくださった方だけではなく、本当に全国の方の感化が、こういうことを今、成り立たせています。だから、もうともかく私も生きる限り皆さんと共にやっていこうと思っています。今ですね、東京でちょうど今この14日、山本太郎さんがですね、選挙に出てしまいました。私は絶対に出るな、選挙だけは出るなって言ったんですけれど、彼はもう見るに見かけまして、こんなにみんながバラバラでやってちゃいかん、俺がバインダーなんて言ってですね、覚悟して出ましたので、しょうがないので、もうともかく我々も今全力を尽くしてやってます。ちょうど今の時刻ですね、皆さん、我々の世代なんですけれど、タイガースの準備ですね、沢田健二さんが応援に駆けつけてくれているはずです。私の地元の杉並区荻窪駅前で今、盛んにやってるはずです。ということで、これからですね、悪魔の正体を、殺人鬼ですかね、こいつら。皆さん、今まで原子力を上げる放射能被爆についての知識を一回全部捨ててください。それで聞いてください。これからの話は私も今まで講演会でほとんどしたことがありません。だけれど、これが基礎になってこういう時代ができたということをですね、何としても皆さんに知っていただきたい。だから、佐藤さんからこの話を、IAEA について話してくれって言われて、非常に嬉しかったんです。今まで深く講演会で絶対話しなかったことを今日から今お話しします。私が東京新聞で、10月に見たとき、福島で除染研究、こういう記事が出まして、何をするんだろうというと、原子力は安全に関する福島閣僚会議ですね。何でしょう。何が放射能が安全だと、こういうことをですね、やろうとしているわけですね。で、この彼らの言葉を聞いていると、どうも汚染地帯に人間を戻したがっている。こういうことがはっきり書かれているわけです。で、この連中は何をしたかっていうと、ご存知、26年前、そのように起こりました、チェルノブイリ原発事故の調査とか、そういうこと、復興なんて書いてありますが、そうじゃないんですね。要するに、被爆地帯のこと人間を放置してきた。そういう人間たちが、まあ皆さん、ご承知の山下俊一とかですね、岡村信夫とか、神谷健二とか、こういう人間たちが皆さんのお子さんの命を扱っているということで、本当にこの集団尊敬します。今、悪魔という言葉を使って皆さんはピンと来ないかもしれませんが、このことをですね、お話しします。それともう一つは IAEA だけであるんですね。WHO もこれに連動しています。国連なんですよ。健康、人類の健康を扱う組織なんですけれど、これはまた先月こういうね、元日と福島原発事故の影響を明らかな増加が見えるなんていうことは、今もね、こういうことを、要するに IAEA と連動してこういう報告書を今出しています。こういうことについて今からお話しします。それはまず皆さんに忘れていただきたい、今までのことを忘れていただきたいっていうのはですね、私は69歳ですから、この歴史を長い間見てきましたので、そのことを知っていただきたいです。歴史を知っていただきたい。ちょっと長い話ですが、まず、放射線とか放射能の危険性がですね、明らかになったのはいつなのかということからお話しします。ちょうど100年ちょっと前になりますが、ドイツのレントゲン博士がですね、未知の放射線があるということを発見しまして、それで未知なので X線という名前を付けまして、それでこうやって我々今、医療で使っているレントゲンというのを使うようになった。これが起源なんですが、この写真の日付は1896年ですが、ちょうどその年ですが、当時発明王のエジソンがいまして、X 線の画像で人儲けしようということでスタートしたんですが、彼は助手のダリーという男を使って、X 線を使ってはですね、助手に X 線を浴びせて、ところがこのダリーはかわいそうですね、両親何度も X 線を浴びた。その結果、皮膚がんになり、そして手術で両手を切断して、そして最後にはがんで死亡しました。
で、A 賞のこの映画館からは、これは X 線での危険なものだってと気がついて一切の研究をやめました。ところがその後ですね、ラジウムを生成して、それが放射能の活性源であるということを突き止めたキュリー夫人、ご存知、ノーベル賞を受けた彼女は1934年にですね、そのラジウムの放射線を浴びることによって、白血病で亡くなりました。こういう歴史がありましたが、皆さんはご存知ないですけど、我々子供の頃、こういう昔の目覚まし時計がありまして、夜になるとこういうふうになって、緑色になって綺麗になるんですね。夜放送料が塗ってあって、我々クリスマスにもらうと本当に嬉しかったんです。これは一体何であって何か、これは今、緑色に見えるところです。夜放送料、ラジウムを使う。そのキュリー夫人を殺したラジウムです。なんで、そのラジウムの危険かというと、アルファ線とガンマ線、両方を出します。放射線です。で、この夜放送料ですね、時計の文字盤にいる女工さんたちがですね、それを筆で書くんですね。で、画家もやりますけど、筆はダメですね。きれいに書こうとする。その時に、こう、ラジウムを、トルコで舐めてはこうやってやってたわけです。で、この人たちがですね、この女工さんたちが貧血になる、あるいは白血球をやってくれて、免疫力がなくなってくる。そして、感染症を起こす。そして、ついには癌になる。数千人の人たちがですね、被害に遭うという大変なことが起こったわけです。今、この女工さんたちのことを知っている人は世界中でほとんどいません。同じように、今、福島第一原発で働いていらっしゃる作業者の方たちのことを思いやる、本当にですね、思いやる人は多分日本でほとんどいないと思います。口では言っても、それと同じなんです。要するに、当時も、この1920年代というのも、それこそ第一次大戦の頃でもですよ、被害者数千人も出てるんですよ。結局社会っていうのは、ああ、な女工たちっていうんで、忘れていくんですね。今の福島の皆さんと同じ状況です。忘れていくんです。あいつら俺たちと関係ない。俺たちは身を守ろう。そういうような人間なんですね。そうしてですね、ただし、これは危険だっていうことはもう分かっていきました。そうしてですね、社会問題になってきたので、1928年には、放射線医学の専門家を中心にして、X 線が危ない、ラジウムが危ないということで、国際 X 線およびラジウム防護委員会、防護というのは人間を防護するんですね。そういう委員会ができました。そしてですね、この時にこの委員に就任したのが、有名なマクシミリアン、フロルフ・マクシミリアン・シーベルト、皆さんがカウンターで測っていたシーベルトを使いますね。この委員、このシーベルトの名前を取った委員なんです。そして、キュリー夫人がその死んだ年ですね。この年、初めてですね、この委員会が許容線量の値を発表しました。どれぐらいになるかはない。ということで、そしてですね、今、ざーっと全部歴史をバーッと書きますけれど、この国際、X 線及びラジウム防護委員会がずーっとこういういろいろな過程を出てこれからお話しますが、現在の ICRP、ここですね、1950年から ICRP に変遷を遂げてきました。この背後にですね、大変な原爆水爆開発の歴史が絡んでくるんです。このことが分かっていないと、皆さんがどういう人間を相手にしているかということは分かりません。IAEA はこういう歴史の中でどのようにして誕生したかということをお話しします。1938年ですが、ドイツのですね、オットハンとフレッツ・シュトラスマンが、ウランに中性子を当てるとですね、ウランより原子量の小さいものができる。ということは、ウランの核分裂が起こるんだということを発見しまして、これがですね、イシドル・ラムとかですね、エンコフェン、こういう人たちに伝えられていきまして、そして1941年第二次世界大戦ナチスのですね、侵略から始まるわけですが、1941年その第二次大戦始まる直前ですけれど、シーボーガー博士たちがですね、重水素というものをぶつけるとですね、ウランがプルトニウムに変わるんだと
ということを発見しまして、そしてウランについてまたプルトニウムというのが登場してきまして、それでちょうど第二次世界大戦に突入していったんですが、アメリカはこの時中心になって、それで極秘裏に皆さんご存知の原子爆弾を製造しようということで、マンハッタン計画、マンハッタンディッシュというですね、プロジェクトがスタートして、そしてこの原爆を製造するマンハッタン計画の科学者たちはこういうふうに考えました。当時の彼らの漫画を見るとこういう漫画が書いてあります。マッチ棒をこのように並べておくと、1本目に火をつけるとどうなるでしょう。こうして次々に火が広がっていく。これが何かというとですね、今言った原爆の原理になるんです。ウラン235というものに中性子をぶつけると核分裂です。その時に2個以上の中性子が飛び出すということを発見しました。そして近くにウランがまた核分裂をする。そしてこうして次々に流れのように核分裂が進むんだ。これが原子爆弾の発想の原理でした。これ一瞬でですね、ダーッと流れのように連鎖反応が起こって巨大なエネルギーが出るんだ。で、我々の目の前にしている原子力発電の場合はですね、このウランの核分裂とするウラン235の濃縮度を下げておく、低くしておく。そうするとぶつかって同じように中性子が2個出てくるけれど、濃縮度が低いので235だけじゃない、核分裂をしないものにぶつかって、これ核分裂をしない、こういう状態になると一定の比率で核分裂を持続できる。こうすれば原子力の熱を爆弾としてではなく電力に使えるんではないということで、原子力発電の原理が生まれるわけです。これは後になってです。しかしですね、42年にはエンコベルビとレオシラードがですね、ついにこのシカゴファイルというのを完成して臨界という反応を導いて、それで核分裂の連鎖反応を維持することに成功します。そして1945年7月16日、アメリカのニューメキシコ州アラン・ゴールドで人類最初の原子爆弾の実験が行われました。これはプルトニウムを使ったものです。で、これがですね、その当時の記録の写真ですが、0.016 秒ということは100分の1がもう我々にカウントできないこの短時間のうちにボーンといってですね、爆発が起こって、こうしてですね、次々と巨大な炎になっている。このことがですね、ついに明らかになって、そして日本は当時、アメリカと太平洋戦争をしていました。それで、この彼ら自身がですね、地獄の火だ、呼んだ原爆がですね、広島に88月6日に投下されました。そして、爆心地の温度は100万度というですね、想像でする我々に理解できないものになって、爆風とそれから強烈な放射線が人間の体を射抜いて、そして生き残った人たちもですね、当時降ってきた雨、黒い雨と呼ばれるそういう皆さんが福島、我々日本中の人たちと浴びたものと同じ、いわゆる当時我々死の灰と言いましたが、その死の灰を浴びまして、それで内部被爆も含めてたくさんの人がですね、今日まで、放射線の後遺症になったわけです。当時の広島がこうですね、14万人が一瞬で、殺されている。これが広島の原爆です。で、8月9日、まだ日本は戦争をやらないので、続いて長崎に原爆が投下されました。この街の写真をよく見てください。街に、長崎にですね、まだ街に家がありますね。原爆投下前です。米軍の記録によると。で、これが原爆、ここに投下されました。そうして、どういうことが起こったのか。ちょうどここが爆心地、グランドゼロなんですが、見てください。何者になってますね。こうして一瞬で長崎で7万人の人が焼き殺されるという、こういう悲惨なことが行われました。簡単に原理だけ申し上げます。原爆はですね、ここに、ウランの235号、この赤いところで、ここへ火薬で爆発をさせますと、これがくっつきます。
くっつくとさっき言った臨界量を超えるんですね。そうしますとこれが核爆発を起こす一瞬で100万分の1秒単位ですね。こうして広島がやられる。そして長崎のプルトニウムの場合はこうやって四方に、プルトニウム分離しておきまして外側からですね同じように爆薬を点火してそしてこれは真ん中に集まった時に臨界量を超える。そうして、このように核爆発をこうして殺されたわけですが、こうして日本が敗戦を迎え、そしてこの後ですね大変なことが起こっています。それは東西冷戦という時代です。それはどういうことかというと1946年ですから日本敗戦の翌年ですが別のカーテン演説も行われまして、イギリスのチャーチル首相、まあ戦勝国側の、チャーチルがですね、アメリカで演説をしまして、ソ連共産圏のソ連がですね別のカーテンの向こう側にあるという演説をいたしまして、直ちにソ連側がそれに反論しまして、チャーチルが戦争挑発者だということで戦闘罪冷戦資本主義一体共産主義の世界的な、いわゆる冷戦という直接の危機盤を照らすんじゃなく、しかしお互いに対立をしていく、そういう時代に突入しました。それでアメリカはですね、すぐにアメリカの南太平洋のマーシャル諸島ビキニ環礁で最初の原爆実験というのを行いまして、そしてこれが私たちが小学校の頃なんですが、こうして大気中の核実験という、皆さん若い方にはちょっと想像もできないことですが、こうしてですね、最初の核実験が、原爆実験が行われまして、で、これは、見てください、これは最初の海中原爆実験なんです。ここにあるの船ですよ。どれほどとてつもない原爆実験だったかというのは、この映像後でちょっと見ていただきますが、こんなことを始めたわけです。じゃあ、一体核兵器と我々が読んでるのは何かと言いますと、私たち子供の頃は核兵器という言葉使いませんでした。原爆水爆、あるいは原水爆と言いました。核兵器というのは殺す側の言葉です。殺される側は原爆か水爆だったんです。被害者の方はね。だから私なんかの党は核という言葉はあんまり好きではありません。これは殺す側の言葉です。それが核兵器ですね。それがいつの間にか使われるようになりましたが、今の先ほどのとてつもない海中からの水の柱をご覧になって、あの時ですねウルトリン汚染というのが起こったんです。アメリカ人が自分たちでやりながらですね、それで被爆研究の必要性をアメリカが感じました。実際に自分たちで実験をやっていながら自分たちを被爆するんだということを、それでですね、ここで、トルーマン大統領がですね、原爆障害調査委員会 ABCC っていうのを作りました。これは名高い組織で今から説明しますが、この連中は、ね、広島と長崎の原爆の被爆で生存した人たちをですね、調べる。そうすれば分かるだろうということで、放射線の医学的、生物学的影響を調査し始めました。この ABCC はですね、長期的にわたって、生存者ばかりでなく、子供に対する影響もですね、大量の調査を行いまして、そしてその資料を全部アメリカに持ち帰って、日本人には知らせない、という形でですね、そしてしかも被爆者の治療を一切行わないんですね。ともかく、実際にもう人体実験という形で、物事のようにして、被爆者、ロスパルナの被爆者をずっと調べられている。で、じゃあ誰がやったのかっていうことがどこにも書かれていないんですが、私が調べてきました。シールズ・モーレンという人物がいたことが分かりまして、これがですね、原子力のちに原子力、アメリカの原子力委員会 AEC ですね、アトミック・エネルギー・コミッションというのはその生物医学班のボスになって、それからその後ですね、 AEC のその医学顧問がある、それからここから大事なんですが、原爆の放射線影響科学委員会の国連代表、今我々が相手にしている国連という組織がですね、この頃から登場している、それのトップに立っていくわけです。これ何で分かったかと言いますと、私はこういう人間をですね、調べる方法を知ってまして、Who Goes Who in America という本がありま す。その中調べていけばいい。
それで、この人間を取り出しますと、こういう記録が出てきます。チルズ・ウォーダーというかね、歴史上名前、ある人間が全部調べられるようになっています、アメリカでは。そして、ざーっと読んでいると、こういうことを今言ったような、アメリカの AEC、あるいはデパートメント・エナジーですね、エネルギー省、こういうところで働いて、それから UN、これは国連ですね、こういうところでアメリカ代表になっていたということがわかりますが、最後のところ、これ大事なことは、今、博士に言ったところを見ると、メディカル・ヘルス・ソロフィー・アトリック・ボン・イン・ジャパンと書いてある。つまり、日本の原爆の医療、医学的な影響を調べる。そのことで、彼は非常に評価されている。ということを書いてありまして、ここに、この言葉を覚えていただきたいんですが、パトロジオ・イオナジン・ダイミッションというのは、これは、電流放射線といって、今、私が一番心配している現象ですね。体の中に起こっている、そういうことを調べていただきたい。で、ここにも、このシルク・ウォーレンが死んだ後の記録を見るとですね、ここにちゃんと書いてある、広島と長崎のサバイブに、つまり生き残った、生存した被害者たちを、ここに永遠助けたのか、助けてはいません。ただ、スターリンとね、調べただけです。こうしてですね、まあ、こういう練習がポップになったわけですが、ここからが、おそらく、ほとんどの方はご存じないでしょうが、大変なことがこの背後に、進行していたというか、私は90年代に入ってから初めて知りましたが、実はですね、あの最初に原爆を、7月16日に原爆の実験を成功させた、ロバート・オッペンハイマー、これは原爆の父と呼ばれていますが、それから最初の核分裂連鎖反応を成功させたエニック・フェルト。この二人は、まあ、この核開発の中では、まあ、偉大な二人にされていますが、このオッペンハイマー、エンリコ・フェルミに対して、とんでもない計画をですね、戦争中に進めていた。それは放射性毒物兵器。いいですか。放射能で人間を殺せるんだ。50万人殺戮計画という書簡を送っていたというんです。本当でしょう。実際ですね、これは機密解除されて、暴露されて、ここにエンリコ・フェルミ様が書いて、ロバート・オッペンハイマーが書いたこの文章があります。ここにシークレットと書いてあるのは極秘というスタンプで、これはキャンセルというのは機密解除されると、いわゆる公文書館などでこれコピーできる。これをですね、実を言うと、アメリカの旧立書を受けたブルドリム人体実験、このアルバカーキートリビューンという新聞社の女性記者たちが中心になって、これ全部暴露しました。ちょうど私はこの本の翻訳を頼まれましたので、それでこの本の、このアルバカーキートリビューンの人たちが知られないこともまた、裏の中で調べて、そしてこの本で解説を書きましたが、プルトニウム人体実験小学校から出しました。このことをちょっと今引用します。どういうことを書いてある。放射能で食品を汚染される問題について報告します。私はすでにいくつかの作業を進めていますという50万人殺戮計画を、まあ、進めていることがその手紙に書いてありまして、50万人を殺すに食べ物を十分に汚染できないならどうしようかというようなことですね。具体的に考えています。こういうですね、恐ろしい人間たちが原爆開発の裏にいまして、彼らは一体どういう世界から出てきたかというと、マンハッタン計画の首謀者たちがですね、全米でなんと人間にプルトニウムを注射して人体実験をしようということで、人体実験をやっていたというのは、先ほどのアメリカの、アルバカーティ・トリビューンたちが暴れた事実で、これも寒気のするようなことですが、アメリカ人もずらっと人体実験をさせられてきまして、それがですね、大体マンハッタン計画の首謀者たちとみんな関係のあるところの病院を使って行われました。で、どういうことかって言いますと、マンハッタン計画というのは原爆開発館だけが有名なんですが、実を言うと、その背後にですね、医学館というのが存在しました。医学館、つまり放射能の危険性を研究する。そういう連中がいまして、その責任者がですね、さっきはシルク・ウォーレンでした。名前はちょっと混同しない。医療班の主任がスタッフォード・ウォーレンで、もう一人もウォーレンでありまして、これがプルトニウム切開実験を認可した当人なんですが、こうしてですね、この最初のウォーレン、スタッフォード・ウォーレンがどこで出てきたかという、最初の原爆実験をやったときに、彼はですね、全部観察をしていてですね、これでは、
まあ、被爆者だって 3.2 キロ以内の被爆者や死亡者の場合、重症者だけど、それは放射性効果物によって極めて重大な潜在的危険性が残されているということをもうすでに分かっていました。で、そういうことから、まあ実際ですよ、マンハッタン計画に従事した人間も大量に被爆をしました。しかし、それを表にすると大変ですから、全部こういうことは極秘に進めていったわけですね。そのウォーレンが、さっきのシェルド・ウォーレンの、もう一人のウォーレンの作った ABCC と共同でですね、被爆者を観察しています。つまり、彼のスタッフ・ウォーレンの記録を読むと、彼は広島の中に来ている。原爆が投下されてしばらくしてですね、来ています。さて、こういう中で東西冷戦ですから、今度はソ連がですね、ついに最初の原爆実験、成功させまして、この後ですね、1989年までで470回の核実験を行う。アメリカにも負けていないで、こうやってですね、ウトリムなんかの、これ、最初のソ連の原爆ですけれど、こうして、東西冷戦というものが、いわゆる核兵器の対立になっていたわけです。その翌年に国際、先ほど言った国際 XM 及びラジウム防護委員会が名称を ICRP、今日のテーマであります。この組織に変更しまして、そして共同占領の値を改定したんです。この時に、もうこういう時代ですから、何が大事か。まず核兵器を作ることが重要なの。彼らは。被爆者はどんなに出てもしょうがない。それは目をつく。しかし、まあ、それは減らせるもんなら減らそう。しかし、まあ、その人間たちがどれくらいの被爆をするかということは、彼らは調べながら同時にですね、彼らを、その人たち被害者をもっとにしながらですね、この ICRP がですね、現在の全世界の放射線安全基準の作成をするということが始まりました。この時に核兵器の専門家が、この委員会の中に介入し始めたわけです。戦争のために介入し始めた。ね。そしてですね、この時から一般人に対する基準、だって大衆の核実験やるんですからね、世界中の人間が被爆するわけですから、そういうのも基準を設けなきゃいけないということで、とりあえずですね、この基準を設けて、それから占領限度をこう勧告するようになっていたので、こういうことに対して、皆さんご存知のアンベルト失敗したわけですね。誰が彼らにそんなことを許容することを許したかということをこう聞いてもう怒りました。さて、こういうその許容量というのはどういうところから出てきたかということを調べますと、もうそれまでその主導者がたくさんいるんですけど、ジョゼフ・ハミルトン。これは人体実験、さっきのこれでも人体実験の中心的な役割を果たした医師ですね。医者なんですよ。で、こういう人間が権威となってですね、そして、マンハッタン計画の主任を務め、そして、この核実験の主導した原子力委員会、それから国際放射線防護委員会、ICRP の許容データの大半を作成して、大きな役割を果たしていく。こういうことで、我々のですね、被爆量がとんでもないですね、数値で決められていくという、いわゆる思想ですね、殺人思想が生まれたわけです。で、これが今、現在ですね、ともかくですね、こういうことは、ICRP の1基と呼ばれる、いわゆる安全基準の限界値というのは、広島の長崎の被爆者のデータを元にしたということが日本でも、今でもそれしか語られませんが、そうじゃないんです。先ほどのアルバカティトリビューの、暴露した事実を全部読みます。ゾッとするんですが、この人体実験をやった人間たちがですね、大半のデータを供出して、今、それを我々がですね、安全基準だということで新聞記者たちが分かりやすい放射能の話なんていうのを新聞に書いて、そういうものの根拠がこういうところにあるわけです。皆さん、そんなもの信じますか？殺されますよ、本当に。この連中は、今度殺人鬼ですから、はっきり言っておきますけど、これからもうちょっと詳しいお話しますけれど、アメリカ人は、ソ連と対立するために、ともかく核実験を大量にやらなければいけない。
核兵器をどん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 大型にして協力をするって言ったんですね。それでついには自分の国の本土、アメリカ政府が目立たして、あそこは砂漠だから大丈夫だろうっていうので、そこで原爆実験を始めました。そしてですね、その時に ABCC を成立して、創立したシェイク・ウォーレンですね、その汚染関係の最高責任者を務めて、そして死の海について安全度を振りまく世界一の権威者になっています。そして大量のがん患者が風下地帯に生み出されました。大気中の核実験、こういうものですね、恐ろしいんですが、全世界でアメリカ、ソ連、イギリス、フランス、中国の5カ国の合計で525回を数えます。我々の子供時代です。見てください、これアメリカの兵士ですよ。このドーンといって火の部分が上がっているところへ鉄砲を持って突っ込んでいくんですよ。信じられますか、こうやって見てるんですよ、目の前で。やりたいですか、みんな。これも全部その時に皆さん福島の人たちが今聞いてるのと同じ言葉を聞かされています。当時の記録であると、もう全部記録映画が残ってるんです。そしてこの人たちがその雲に向かって突っ込んでいる。これで何も起こらないですか。もう大量の人、まあ30万人を超えるアトミックソルジャーと、で、たくさんの人がですね、がんやなんかになっていて、ようやくですね、80年代から90年代にかけて、全米で訴訟が起こされているんです。我々は水蒸気を愛するアメリカ国民であったね、国に裏切られた、言ってみんなが立ち上がったわけですね。特にここのところがネバダ州なんですが、隣がユタ州で、風下、わかるでしょ、これ。なんで死の灰がこっちにばっかり流れてるかっていうと、こっちに流れてる時にだけ核実験をやったんです。こっち側はカリフォルニア州、大都市なんですよ。だからそっちには行かないようにしたわけです。ということで、全米にですね、こうやって、クトリムを含めた大量の放射性物質をばらまいたんですが、特にこのユタ州のですね、この山間の地域、セントジュースという町などでですね、町中の人間ががんになって倒れているということで、大変な被害を受けました。しかしですね、皆さんに聞いていただきたいのは、この大気中の原爆実験、およそ100発が行われました、ネバダで。だけれど、ここで行われた放射性物質は、福島から出た放射能よりは、はるかに少ないです。福島の方が、はるかに多いです。それから、距離から言いまして、この、セントジョージの風下になった人たちは200キロくらい離れています。爆心地から。ということは、この、福島大地から私の家、東京が230キロくらい、だから、それが離れている。ところが、それぐらい離れたところで、大量の被爆者が出まして、そして動物たちが次々死んでいく。当時のアメリカ政府は、ご存知です。原爆実験や危険の、危険の可能性は、しかしそれは人間が死んでいる危険性ではない。医学的に絶対安全とされているより、わずかに弱な放射線を浴びるかもしれない。という危険性に過ぎない。ということです。そうしてですね、被害者住民たちが、そういう中で汚れた雲が通った後、子供たちが次々と白血病にかかっている。目の前の赤ちゃんが生まれた。流産が増えている。子供たちの甲状腺瘍が増えている。がんが増えている。風下地帯ユタ州では、血がん発生率が 370% に達した。女性の甲状腺瘍が 300% 近くになった。という状態の中でも、あのような微量の放射能で人が死ぬことはありません。政府は言い続けました。そして、この言葉、よく読んでください。読みました。今皆さん、こういうの、同じことを聞いてるでしょ。同じなんです。昔から。手法は全く変わってません。だから被害が出るんです。いいですか。恐ろしい人間たちが言う言葉はもうこの1950年代の原爆実験の記録によると全部わかります。山下真一たちが言ってることとか。一言一句変わりません。何も変わりませんよ。
私は12年前の核実験場へ行きました。今もこの立ち入り禁止の建て札があります。ラスベガスからですね、ざーっと砂漠の中が車で行くと120キロも行くとあります。で、このまだ若いでしょ、私ね、12年前ですね。この私の背後にある、これがですね、高レベル最終処分場の工事なんか、薬価マンテ、あるいは有価マンテと呼ばれるところです。今、この最終処分場、福島県内で言えば皆さんが、中間貯蔵施設と言ってですね、永久に保管するかもしれない、あの貯蔵施設と同じものです。あれはもう絶対中間貯蔵ではないですから、福島県内の汚染物を集めたらですね、それは永久貯蔵施設になります。こういう世界です。さて、話し合うね、もう一回、その、1950年代、大変な時代に戻りますと、戦後7年目、今度はですね、新たな時代を迎えます。南太平洋の空が燃え上がる。ね、これは何か。これです。今度は、桁違いのことを始める。人類最初の水素爆弾。今までは原爆なんですが、これから水爆の時代が1952年に始まりました。だから、1000倍規模の話、100倍から1000倍のものですね。ところが、それに対して翌年、ソ連がですね、シベリアで、やはり水爆実験に成功します。そういう状況の中で、アメリカはですね、なんとかしなきゃいけないということで、アイゼンハワー大統領、国連の総会で演説をしました。有名なアトムス・フォー・ピース、原子力が平和利用という言葉を出してですね、国際機関の創設を提言した。これから原子力発電の時代へ入っていくわけですが、要するにこれはどうしてこんなことが行われるか、今の流れを見ていけば皆さんもお分かりの通り、原子力の軍事利用は殺人兵器であるということを隠すために生まれたのがアトムス・フォー・ピース、原子力の平和利用演説であった。これから人類が騙されていく。で、しかしですね、2発目の水爆が1954年ビキニで行われました。これですね、凄まじいものですけれど、これは我々ちょっと想像もできない。これ、キノコ雲が100キロっていう直径ですからね、さっきの原爆実験とはちょっと桁が違います。キノコ雲が直径100キロですよ。東京駅から富士山ぐらいの距離。その時ですね、ちょうど、まあ、現地の住民のロンゲラックの人たちは大量の被爆、直接の広島の長崎と同じんですね、直接の戦闘もありましたし、それから死の前もありました。で、この時に日本人が巻き込まれるという事件が起こった。それはですね、有名なマグロ漁船、八重洲のですね、大黒クリューマルがそのすぐ近くですね、被爆をしました。大黒クリューマルの位置を地図でこう書いてみますと、こういう風になります。これぐらいの距離ですからね。この大黒クリューマルの船員たちは、直接の被爆を持って、そしてまあ彼らの言葉によりますと、太陽が2つ上がったと言われるそういう閃光を浴びながら、そして同時に大量の死の前を浴びると。で、それだけではすいません。広島原爆の1000発、1000倍の爆発力ですから、こういう形で、ここのところですね、ここでがビキニで、ここで水爆が爆発。で、これぐらいの範囲ですね、死の前が。この範囲が日本列島と比べると同じぐらい、これぐらいの距離です。こうしてですね、この大事件が起こったんですが、知らなくて分かったんですね。それが、3月に追加レジックの実験が行われましたから、読売新聞がその帰ってきた、漁船を調べたんですね。そうしたら、マグロから大量の放射能が出てくる。言うんで、我々、まあ、子供時代よく記憶して幼いながらもですね、いわゆる放射能マグロという事件が起こりまして、そして水爆マグロ恐怖がですね、日本全土に広がりまして、そして当時、この大黒クリューマルだけではなくて、900隻もですね、日本人の船が、漁船がバーッと太平洋に出ていたわけで、で、どんどんそれが陸揚げされる。かるとみんなカウンターがバーッと上がる。そういう時代。そしてみんなが日本中の人が魚を買わなくなる。
そういう時代でした。で、この時、じゃあ日本人全体はどういう状態になったかといいますと、ICRP という組織ですね、日本に模倣主義のいろいろ研究組織が誕生してくるんですが、この頃はまだ日本人の意識はですね、被爆国、広島の長崎でアメリカにやられたという意識が非常に強かったと思うんですから、電力会社が生まれた、現在の旧電力会社がちょうど誕生した同じ日なんですよ、日本放射性同位元素協会が設立されます。なぜ同じ日付なのかわかりませんけれど、そうしてこの人たちは非常に優れていまして、日本人を守ろうということで、放射能の研究に立ち上がるんですね。で、ちょうど、まあ、福島と、まあ、杉並の太郎さんたちが連携してるのと同じような形で、ちょうど杉並区の支部が中心になってですね、原子材禁止の杉並協議会を結成して、除名運動を始めました。図書館から。そうしてですね、ちょうどその時代になりますけれど、こちらは福島県の皆さんのここで有名な原町、現在の南相馬市の亀井文夫さん、反骨精神の方の彼がですね、ドキュメンタリーが世界が共通する死の前の正体というのを作って、その映画の中に、先ほどの放射性同位元素協会の良心的な科学者が次々と登場して、我々に教えてくれる放射能がどんなに怖いものであるか、ということを語ってくれました。ところがそういう時代の中ですね、ソ連が今度は原子力発電を世界で最初にですね、原子力を発電に使うということでスタートしまして、で、この時からですね、今度は東西対立をしている、表向きは対立しているんだ、実際には東西の軍需産業はウランカルテルという、要するにウランを儲けて、掘り出して儲けようという、利権では同じ目的を持っていまして、で、ウランカルテルは莫大な国家予算をアメリカはアメリカで、ソ連はソ連で、そういう国々、それぞれの国がですね、巨大な利権が動き出しまして、それが平和利権を持っていて、どんどん暗躍を始める時代に入りました。そしてですね、そういう中で、その大学クリマの有名な久保山愛吉さんが亡くなるんですね。それの大人の子さんたちが見舞い病床を訪れる中で亡くなっていきまして、そして被爆者はもう私を最後にしてほしいと言って、その言葉が日本中の人を震え上がらせまして、そしてですね、たちまちのうちになんと原子力禁止署名ですね、当時の人口8800万人のうちのなんと2000万人、こんなことは日本の歴史上未曽有のことです。現在で3000万人規模、それだけの署名が集まって、驚異的な原子力禁止の運動が全世界に広まりました。なぜか、それはですね、言うまでもありません。我々子供の世代はね、当時、癌になる死亡率が、だって、大気中の核実験といったら、それ直接の先行を我々浴びたわけじゃない。みんな地球全体を死の前は進んで、日本だけで子供たちが癌が亡くなる6倍にも増えたんですよ。さっき言った500回を数えたね、原子力大気中の核実験で。こういうことは忘れられていますが、私もですね、20数年前にこの運動を始めた人たちから昔の資料をいただきましたが、子供たちの歯の中のストロンチウム90がガーッとグラフが上がってる。恐ろしいことね。だから我々の世代はですね、おそらくですね、私たちの親の世代より多分早く死ぬと思います。この世代はですね、子供時代みんな、大なり小なり被爆していますから。我々の親の世代に長生きはしないだろうと私は思っていますけれど、さて、こういうことですね、今、全体的な流れを見て大事なことは、アメリカは核兵器、世界を制覇したいという野望を抱いていましたし、実際そういう軍事力を持っていました。そういうところですね、全世界でその原子力禁止運動が広まっていったわけですね。当時は全世界にこんな今のようにのんびりしてませんでした。我々の時代は非常に、今聞いたようにひどい時代なんですが、反抗精神、非常にすごかったです。全世界が。私は今の日本人見ていても、日本人だけじゃなく全世界見ていても、つまんないんです。
何を考えてるんだお前たちは、みたいな言いたくなる。すべての政治家に、すべての国の政治家に、そういう思いを感じます。当時は反骨精神を持った政治家が世界中に出てきました。いろんな形で。そういう人間が今全世界にダメなんです、我々から見てね。世界を動かしているという人たちが。だから情熱を感じないんですが、我々はそんなことで黙っちゃいられませんよ、こんな。こんな時代をね、変えていかないと。だから今皆さん歴史をお話してるんですけど、アメリカはこういうふうに凄まじい恐ろしいことを始め、それにも同じことをやって、そしてアメリカにとっては、その原子力学禁止運動、それからソ連の原子爆弾さ、こういうのを見てですね、なんとかこれ全体的にうまくコントロールしなければいけない。そこで生まれたのが国際原子力機関。今、このコリアに乗り込んできた IAEA なんです。この組織が国連の中でできまして、彼らはもちろんそれをですね、こういう言い方です。原子力の平和利用を推進して、軍事転用を防止する。軍事転用ってどういうことか。これは難しい話になりますが、要するに、核兵器を持っている国が増えないようにという意図です。で、IAEA というのはそもそもで国連の軍事的な安全保障理事会というのがありますね。すぐに、どこの国を非難するっていうと、すぐ出てくる安保理事会。このように従属する組織だったんです。完全な独立したもんじゃない。アメリカ、ソ連、中国、イギリス、フランス、みんな、その安全保障理事会の軍事的な組織の従属機関なんです。つまりこれはどういうことかって言い換えすぐ分かると思います。第二次世界大戦の戦勝国なんですね。国連っていうのは、そもそもは。で、その国連が東西を問わずですね、核兵器開発を独占する、そういう国際支援事件として生まれた。だからこの世界の中でアメリカもソ連も共産主義も資本主義もないんです。だからそれが一番。うん、分かりやすい、人を騙しやすい、原子力の比例があるよ、という文言になっていたわけです。そして、この組織はですね、黙ってありません。ただ作ったんじゃない。2年後の1959年には、さっき言った WHO ですね、国連の世界保健機関が、この IAEA と協定を結ぶ。何の協定かっていうと、WHO というのは人類の健康を守るための組織なんですが、その WHO がこの原子力放射能に関しては口を出してはいけない。とんでもないことですけれど、そういうことで医学調査を実施することを禁じると。それに WHO が乗ったんです。要するに魂を売ったわけです。WHO。そうして原子力の推進機関の IAEA が全ての国連の中での実験を掌握して今日に至っているわけです。で、これを創設をですね、主導したグレッシュ・シュトラーですという男が、先ほどの大量の被爆者をですね、生み出しながら、その核実験をやった、そのトップであって、同時に原子力の平和利用という言葉を、二枚舌を使い分けていた男です。この有名な男はね。そうしてですね、今のことを簡単に、歴史をざっと見ますと、こういう形で、アメリカ、ソ連、イギリス、それからフランス、中国、1960年までにこの5カ国はですね、現在の核保有国、公式のですよ、他にもありますけれど、公式の保有国として全世界に牽制を誇るということになった今の時代です。で、この年にですね、アメリカで、反旗を翻した映画が一本できました。スタンリー・キューブリックという変わり者の監督が博士の異常な愛情、という映画を、名作を作りました。今ですね、この映画のラストシーンだけちょっと1分ほど皆さんに見ていただきます。